ふぶきテトラ。どうもこんにちは、ふぶきです。手に取った瞬間悟ってしまった商品パート3です。テンションが上がりません。まずは ADA 組む GR01 から06、700から720円、組むシリーズが出た時にウォーと思ったんですよ。こんだけ種類があるのでこれはサンプルだと思ったんですね。要はこの中で好きなのを見つけたらその大容量版が9リットルで売ってるみたいなね、そういうパターンだと思ったら、どうやらもうこれはこれしかないという。たったこんだけで700円するからね。 GR01 フラットリバーグラベル S、 内容量 250ml、 革の砂なんですけどこれとんがってるんですよね。あと削れるからどんどん水が濁り続けるというね、開けなくてももうすでに分かっちゃいます。 GR02 はフラットリバーグラベル、これも内容量 250ml、 先ほどが S サイズなのに対してこれは S サイズではないです。 GR03 ヘーゼルグラベル S、250ml。 後ほど全部開けてみますけど、これは茶色い砂です。これ見てわかりますけど、これとんがってるんですよね。丸みを帯びた砂じゃない。まあ確かに見た目はいいかもしれないけど、やはり低層魚のことを考えると、このとんがった石っていうのは結構傷つけるんですよね。あと低層魚じゃなくても、こう砂に、砂の中をね、例えば砂を含んでペッて吐き出す魚、まあ金魚とかに使うと下手すら口の中切れるかもしれないし。 GR04 ヘーゼルグラベル 250ml、 色がちょっとオレンジかかってます。これはねそんなにとんがってないですよね。 GR05 はメイズグラベル、これは比較的とんがってないんですよ。 GR06 ローズグラベル 250ml、 あ、もう全部250か。須藤のオレンジ色の砂と似てます。あと透けてるね、ちょっとこう透明かかった石があるので、上から照明を使うとこうキラキラ光って美しいんだけど、下から照り返しがあるんで魚にとってはストレスになるんですよね。左が GR01、 右が GR02 です。 GR01 も普通にでかいな。でこう表面白いでしょ、これミネラルの塊なんですよ。だからおそらく TDS 上がります。小型容器でこれ使うんでしょうけど、小型容器でこれ入れたら、まあ、かなり GH と TDS 上がると思うので、コード好きの生態の方がいいと思います。見た目はかっこいいんですけど、やっぱりとんがってるんですよね。フラットって言ってるだけあって平らな石が多いです。自然感はあるんですけど、という3番4番です。見た目はいいんですけど、やっぱりちょっと表面白いんですよ。とんがってる方が見た目はいいんですけど、こう指でこうちょっとやるだけでこう痛いんですよね、指が。ってことは魚にも当然ダメージがあるので、ここの角をもうちょっと丸くしてほしかったな。こちらが S サイズじゃない方なんですけど、これ大きさもいいっすよね。私はこう投げ込みの中に入れようかなと一時期思ったんだけど、やっぱり量が少なすぎるんですよ。だからこれが気に入ったらこの9リットル版があればいいのにって。コード好きの魚とかね、これ使えるから。これに関してはすごく表面がツーツーしてます。5番6番です。色綺麗なんだけど、ここね、今5番の砂なんだけど、ここめちゃくちゃザラザラしてるんですよ。だから細かい粉ってのが紙に付着してる、つまり洗っても洗っても濁り続けるという砂でございます。こう角が削れやすいんですよね。摩擦によってどんどん細かい粉が出続けるので、まあ、それが例えばインプラとかに吸い込まれるとインプラダメージがあると。この砂も美しいんだけど、光ってるんですよね。透明な砂ってのがある。その砂がね、光が当たるとこう反射するんで、色飛びやすくなるなっていう、まあ、当初 TDS 継続しようと思いましたけど、まあ、したところで使わないし、試薬も高いんでね。相模水産ムキムキブラインシュリンプエッグ 100% 602円。小型魚の餌ムキムキブラインブラインシュリンプエッグの硬い外殻を剥いて消化栄養の良い餌になりました。ベビーフードにも。内容量 18g。 本品はブラインシュリンプを脱穀した 100% 天然飼料です。1日に数回食べ残さない量を与えてください。こちらは相模水産から出ております。完全上位互換を毎開封しちゃったんですよ。コクーンのブラインシュリンプエッグ乾燥卵、あれはこの空気版とあと冷凍版の2種類があるんですよ。でフリーズドライの場合は水が浸透して沈んでくれるんですよね。でこれは浮上性が高いから浮いている。だから水面まで食べに来る個体はいいんだけど、食べに来ない個体の場合はただ水質悪化させるだけなんですよね。で仮にそのまあフィルター使って沈めたとしても、こうすぐこう卵はくしゃって潰れてしまうんだけど、あのドライ版は崩れにくいんですよ。だから時間かけて食べる、例えば低層魚の稚魚とかにも相性がいい。つまりもうこれを開封する理由はなくなった。20年以上前からこういうブラインシュリンプの殻を取ったってやつあるんだけど、もう今令和の時代なんで、そろそろこのブラインシュリンプの殻を取りましただけじゃなくて、何か工夫が欲しいなっていう。卵も確かにあるんだけど、この濃い色のやつあるじゃないですか、これ多分殻だな。コクンのやつ見てほしいんですけど、あれ全部卵だったんですよ。綺麗なオレンジ色の卵なんだけど、これところどころにこう卵じゃないやつ入ってるじゃないですか、これ殻だわ。
だから殻入れてほしくないんですよね。だからこれやるぐらいならあのコクーンのやつの方がいいと思います。コクーンオンラインで買えますんで、技術も低いし、あと何も工夫がないってことでもう悟りです。リキジャパン黄金スモールクリル825円、国産素材バチルスキン配合黄金スモールクリル、対象は小型のカメ、両生類、小型肉食魚 80g。 こちらはリキジャパンから出ております。店長にいろいろ聞いたらリキジャパンの方に電話してくれて情報を探ったんだけど、エビにバチルスキンを入れてるだけでした。20年以上の前の餌ならありがとうございますなんだけど、なんで20年以上前の餌を開封しなきゃいけないのか、その点が引っかかる。あとエビだけなので、こうビタミンとか入れてくれないとビタミン不足になるんですよね。これだけで全ての栄養を補えますよみたいなね、何かこう別の新技術を入れてほしかったんですよ。エビにただバチルス入れてるだけなんでね、店長もね、あれこれバチルス入ってるだけですかって聞いてね、これバチルス入ってるだけですってもう答えたんで、力の人がわざわざ入荷してくれたんでね、買わないわけにはいかないということで、いつもお世話になってるんでありがとうございますって買ってきたんだけど、いやーこれバチルスだけかーっていうのがね、少し引っかかって開封が遅れたという感じでございます。リキジャパン乾燥ケール用ケールバーかもしれません。480円、ケール乾燥ケールバー、ビーシュリンプ、金魚、プレコ、貝類、草食、水生生物に無添加無着色天然素材そのまま使用しており、生態に安心安全です。与えやすいクラッシュ加工です。ふやかして柔らかくしてから少量ずつ与えてください。食べ残しは水質を明かせるので必ず取り除いてください。開封後はお早めにご使用ください。こちらはリキジャパンから出ております。乾燥わかめのお味噌汁あるじゃないですか、人間用で、あれみたいな見た目です。いや、ふきさんこれ全然いいじゃないですかと思うかもしれませんが、食べ残した時に水質悪化するんですよね。エビなんてね、こんな一気にこんな食べないんですよ。小さいエビ食べ残してすぐ取んないと水質悪化するんじゃなくて、食べ残すのは当たり前なんだから、食べ残して水質悪化しないような技術っていうの入れてほしかったんですよね。ただ乾燥して終わりじゃなくて、例えばこれふやかしてふにゃふにゃになったらこう吸うんすよ、ストレーナーのところ。ストレーナースポンジつけてるから大丈夫ですっていう人いるかもしれないけど、そのストレーナースポンジにこのドロドロのあれがつくんですよ。そうなるとね、あれを掃除するのがまた手間なんですね。あとスポンジフィルターにもつくし、という、まあこれ使うぐらいならば、あの強林のなんていうのかな、あの下流タイプのやつの方がいいよね。新商品です。貝沼産業アクアシェルブラシ360、298円、住み角 R288 円、糸こけパイプブラシ S198 円、 L288 円。一時期メンテナンス用品にハマっていた時期があったので、貝沼産業はそのタイミングで出してきたので買ってみたんですけど、皆さんから100円で売ってるやんけわらみたいなコメントがたくさん来たんですよ。いや、そんな売ってるわけねえやんと思って見に行ったら普通に売ってたんですよね。しかもアクアメーカーよりも質がいいんですよ、100円で売ってるのに。まあ、これ100円以上しますけど、セリアにね100円ですごくいいの売ってたんですよ。つまりもうこれわざわざ100円以上出して買う必要がないなっていう。アクアメーカー独自の何かが欲しかったんだけど、普通に100円のやつもレベル高いんですよね。だからダイソー、セリア、キャンドゥで見つけて買えばいいだけなんで、紹介する必要がないなっていうことで、オクラになっているという状況でございます。傷つけにくいナイロン毛360度植毛アクアシェルブラシ360度植毛ブラシだから隅まで届いてムラなく洗える。観賞用品お掃除ブラシ、見落としがちな水槽の隅や隙間デコボコ部分の掃除に最適。この角のとこにフィットするようです。材質としてはポリプロピレン、毛はナイロン、長さ 17.2cm、 ブラシ部直径 2.5cm、 重さ 6.5g。 さらに先端にも植毛 L 字型アクアシェルブラシ隅角 R、 先端にもブラシがある L 字ブラシで隅角きれいに。こちらはメッシュなどの部分洗いにも、長さ 16.2cm、 幅 1.3cm、 重さ 7g。 さらに傷つけにくいナイロン毛糸こけパイプブラシ S、 緑色の苔が付着してます。くるくる回して糸こけを巻き取って除去、細かな部分やパイプ部のお掃除にも最適です。これ100円で売ってんだよな、4本ぐらい入って。ブラシに絡みついた糸こけはもう除去するには、流水で過ぎながら別のブラシなどで軽くこすると取りやすくなります。長さ 13cm、 幅 1.3cm、 重さ 1.5g、 L サイズは長さ 24.8cm、 幅 1.5cm、 重さ 2.5g です。全て貝沼産業から得ております。4つとも下のところに穴が開いているので S 字フックを使って乾かすことができます。この糸こけブラシはね、ガチでダイソーで買った方がいいと思います。ただここはナイロンっていうだけで、あとこれね小さすぎるな、太さがこれしかないですよ。ダイソーの場合は細いやつ4種類ぐらい太さあるじゃないですか、馬の毛を使ってるやつ、あっちの方がね汚れ取るんですよね。まあ、柄は長いから洗いやすいんだけど、これしかないから意味がないんですよ。でホースの中はあのジェックスのホースブラシ使えばいいし、無駄にこう柄が長いっていうね、どこ掃除するねんっていうのがこのブラシのあれなんですが、こちら360度についてます。
柔らかいです。指で触っても全然痛くないです。いやこれ傷つけないなと思うんだけど、フレーム水槽だとこの端のところこけつくじゃないですか。これをこう使えば洗いやすいと。ただこれブラシがとても柔らかいんですよね。だからここに蓄積した糞とか餌は取れると思うんですけど、硬い苔は取れないと思うんですよ。この360度じゃないこのブラシを使ったとしても。硬いブラシだと緑色の苔は取れるんだけど、硬いブラシをここでゴシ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 やっちゃうとこのシリコン剥がれて水槽から水漏れるんですよね。だからあまりここをこうゴシゴシする機会ってのがまずない。スポンジでこの辺掃除するぐらいでいいんですよ。この上のところも確かにこう届きやすいんだけど、これもスポンジでやるぐらいでいいんですよ。あんまりこうゴシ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 やるとねシリコン剥がれるから。悟ったシリーズパート2が好評だったんでオクラレベルの商品を集めてみたんですけど、しょうもない商品やってると編集するのめんどくさいんですよ。気合が入らない、士気が高まらないというか、こういうしょうもない商品編集するのもめんどくさいんですよね。優秀な商品を知りたいと思ったら意外とクソみたいな商品を知りたがる皆さんの心理が意味不明です。特に厄介なのが調整剤なんですよ。あれねいちいち検査しないといけない。しかもね試薬また値段上がったんです。